データ編集コマンドで年と月を抽出する。ではまず年ですね。年はデータ編集コマンドをここに持っていきます。そしてこちらをつなぐ。クルーデータの操作としてはここをつないでいきます。つないでいきまして、新しいフィールドを今回は作成します。値を日付を編集。するとここに年を抽出というのがありますので、フィールドを予算日。で、フィールド名を年にしておくと、プレビューを押すと、ここで年が新たに出力されています。